こんにちは、森です。今回は6年以上カイロソフトファンをやっている私が個人的にドハマりしたタイトルを独断と偏見をもとに上位3つご紹介していきたいと思います。この動画を最後まで見ていただくと、カイロソフトの数あるタイトルの中でも何をダウンロードすればよいのか、コスパを重視するのはどんなポイントに注目すればいいのかというところがわかるようになります。またこのチャンネルではカイロソフトやその他シミュレーションゲームの攻略検証動画をどこよりも詳しく解説しています。今後も最新情報をどんどんアップしていく予定なので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。では1本目のコスパ最強タイトルからご紹介します。1本目のコスパ最強タイトルは大盛りグルメ食堂 SP です。スター星評価 4.4、レビュー数2281でした。ちなみに Google プレイの評価も 4.1 とかなり高いですね。カイロソフト全タイトルの Apple Store 評価平均が 3.7 ですので、この評価の高さがわかります。タイトルに大盛りってつけるあたり、カイロソフトさんのセンスが個人的にもうこの時点大好きなんですよね。ゲーム内で開発できるメニューは全然大盛りと関係ないんで、なんで大盛りつけたのかわかんないですけども、これはタイトルの名前の通りですね、飲食店経営シミュレーションゲームです。超王道ですね。しかもこれ無料で遊べちゃいます。610円払えば、完全版を遊べるんですけども、無料でも、5年目までもりもり遊べちゃうので、かなりコスパがいいです。で、610円払って完全版にすると、さらに5年目以降も遊ぶことができますけども、5年目まで遊んでみて自分に合うかどうか確かめるっていうところができるので、かなり良心的かなと思います。で、大盛りグルメ食堂は1も出てるんですけども、そこからゲームバランスやグラフィック機能の一部を改善して、無料でこの大盛りグルメ食堂を体験できるというところでスペシャルエディションに変更されたようで、確かに大盛りグルメ食堂1の方はですね、Apple Store評価が 3.3 なので、機能性含めてかなり改善されたのかなというふうに思います。この大盛りグルメ食堂 SP を選んだ理由を3つそれぞれ解説していきます。まず1つ目は効率化しやすいところです。カイロソフトといえばシミュレーションゲームですけども、大盛りグルメ食堂 SP は特に効率化しやすい部類かなと思います。私はシミュレーションゲームをやるときに何が一番効率よくお金を稼げる方法かっていうのを考えながら、時々攻略も見ながら自分なりの最適化を見つけるのが大好きなんですけども、この大盛りグルメ食堂はですね、ゲーム内容がすごくシンプルな分効率化しやすくって、自分がやった方法がすぐに反映されるのがとても面白いなというふうに思いました。具体的に言うと、料理メニューの開発とセットが自分でできるようになっています。それがとても面白いなというふうに思っています。その料理をですね、自分で一番高額で売れやすいものだけにして、今私カツ丼2800円しか、メニューにセットしてないんですけども、こういう風に、こうするとお客さんが2800円のカツ丼しか選べないので、一番高単価なものだけをひたすら買い続けると、そういう効率化をしたお金の稼ぎ方もできるので、そういう楽しみ方ができるのがいいなと思いました。2つ目はゲーム内容がシンプルなのにやり込めるところです。カイロソフトのゲームといえばシンプルで操作性が良くて万人受けしやすいっていうのが特徴ですけども、特に昔というか数年前のタイトルはシンプルだなというふうに思います。1店舗を完成させて次の地域に出店を進めて、さらに複数店舗回せるようになったらちょうどいいタイミングで1店舗目の拡張ができるようになってっていう感じで、やってることは店舗の経営とそれの横展開っていうだけなんですけども、1店舗ずつの人員配置とか、育成とかやり込もうと思えばやり込めるっていうのが魅力かなと思います。無料でできるのは5年目までなんですけども、5年目まではとにかく、店舗の拡張と横展開と、複数店舗の経営っていうところで、やることがすごく多くて忙しいですね。で、無料でここまで忙しく飽きずに遊べるっていうのはかなりコスパが高いんじゃないかなと思いました。3つ目は絶妙な難易度です。先ほどシンプルなゲーム性で万人受けしやすいというふうにお伝えしたんですけども、実は絶妙にですね、難易度が、あるんですよね。もちろん金策をですね効率化していけばある程度ちゃんと進めることはできるんですけども、住民の評価っていうのもあって、その評価を上げるためには歯ごたえとか香りとかそういう要素に注意しなければいけないんですけども、どの食材を使うとどの要素が上がるのかとか考えながらメニュー開発をする必要があるので、ただ店舗を複数展開するだけではなく、どうしたらよりお客さんに喜んでもらえるのかっていうのを考えなきゃいけないという、この絶妙な難易度がよりこのゲームの面白さを引き立てているかなというふうに思いました。2本目のコスパ最強タイトルは箱庭タウンズです。スター星評価 4.4、レビュー数1万でした。ちなみに Google プレイの評価は 4.2 でしたね。驚異の1万超えレビュー数を持つ貴重なタイトルです。レビュー数が1万を超えているのは61作品の中でも箱庭タウンズとお住まい夢物語の2タイトルだけなので、この愛され具合っていうのがすごくわかるかなと思います。決してレビューもですね、炎上したから多いとかではなく、ちゃんとした高評価のレビューが多いです。私千年家族っていう DS のゲームが大好き
きだったんですけども、あれをプレイしている感覚にすごく近いなというふうに感じました。内容は街づくりシミュレーションゲームですね。シムシティとか街づくり系シミュレーションゲームが好きだった人は絶対ハマると思います。何にもない更地みたいな場所からスタートして街に人を誘致しつつインフラとか施設を整備してどんどん街を発展させていく過程をじっくりと楽しむことができます。途中から街ごとのバトルができるようになってくるんですけども、謎にドラクエっぽい感じのシュールなんですよね。なんか物理で戦うっていう感じなんですけど、それはやってみてもらうとすごくわかるかなと思います。ではこの箱庭タウンズを選んだ3つの要素についてそれぞれ解説していきます。まず1つ目は地下と住民の2つの育成が楽しめることです。箱庭タウンズは先ほどもお話しした通り、たくさん建物と住人で理想の街を築き上げていくシミュレーションゲームです。ファミレスですとか海の家とか種類が豊富なお店を建てることで、それを住民が利用して利益が得られる仕組みになっています。私たちが建設できる建物には実は地下とか住み心地といったパラメータが設定されていて、どのような配置を組み合わせをするかでこの価値を大きく変えることができます。そして町の育成だけかと思いきや、実は住民も育成することができます。しかも育成項目が謎に多いです。得意な職業に転職させて貯金を増やさせたりとか、逆にめちゃくちゃ浪費させたりとか、あとは夢を叶えてあげる必要があったりとか、結婚のサポートもしてあげたりっていう風な形で、ちまちまやり込み育成をしたのがシムシティ系な街づくりの概念のこういういいとこ取りをしたようなタイトルだなという風に感じました。おかげで長時間プレイしてもですね、飽きることがなく楽しむことができました。次に配置戦略が楽しいところです。先ほどもお話しした通り、建物には価値があって配置や相性で左右されるようになっています。最初は設置できる建物もすごく少ないんですけども、プレイヤーランクやノルマの達成率に応じて解禁されていきます。スーパーマーケットですとか、それから飲食店とか、生活に密着した商業施設ですとか、公園とか花壇、樹木噴水みたいな、あとは重要な働き場であるオフィスとかですね、そういった環境設備を充実させていく必要があります。また住民が働いてお金を稼いで、お店でそのお金を使わないと私たちの資金にならないので、稼いだお金ある程度住民が貯金していくっていうループを作らないといけないですね。でかつその貯金が溜まっていかないと、この住民が住んでいる家のグレードが上がらないようになっています。住民のこの移動ルートも考慮してあげないと、買い物して消費行動してくれなかったりとか、オフィスに行きたいのに行けなくて働けなかったりとか、そういうことが出てしまいますので、ちゃんと住民を追跡して移動ルート確認しながら、住民が歩きやすいような場所にちゃんと施設を設置してあげるっていう必要があります。さらにゲーム進めていくと、与えられた条件をクリアして土地を広げていくこともできます。早めに手をつけてもですね、資金に余裕がなかったり、建てられる家や施設の数が足りなかったりする場合があるので、手掛けている土地にスペースがなくなった場合とか、資金とかに十分余裕ができてから土地を広げるとか、そういう順番にも気をつけないといけないというところですね。でこのような施設の配置相性だけではなくて、住民がいかに利用しやすいようになるかとか、そして自分の予算との相談とか、様々な要素を考慮して配置をしていく必要があるところが戦略性が求められて、とても楽しいなというふうに感じました。こういうふうにね、単純じゃないところがですね、個人的にはやりがいがあるように感じました。3つ目は自由度がとにかく高いところですね。本当に更地からスタートするので、自分の好きなようにレイアウトや街づくりを楽しむことができます。また街にやってくる住民も基本的にはニートからのスタートなので、そこから住民の職業をこちらで指定することもできます。自分の好きな職業の住民ばかりの街にしようと思えばできちゃいますし、こんな感じでとにかく自由度が高いのがこのタイトルの特徴になっています。どんな街にするかプレイヤーのセンス次第で、作れるものから順に並べていってもいいですし、道で区切ったりとか区画を作って商店街やオフィス街などを密集させるのもありです。注意しないといけないのは、住宅と離れすぎてしまうと建物の相性に応じて地価や、住み心地といったパラメータが低下してしまうことです。また施設に影響を与えれば売上が伸びないなどの問題も起こるので、それぞれの施設の特性を示す詳細を確認しながら配置を決めていく必要があるので、そこだけ注意が必要かなと思います。遊んでいくうちにですね、注意すべきポイントのコツっていうのはかなりつかめてくるので、あとは自分の思う通りに自由に街づくりに専念できるようになります。3本目のコスパ最強タイトルは冒険ダンジョン村2です。プラスター星評価 4.4、 レビュー数529ですね。もう私の過去動画でも何度もご紹介してるタイトルなんですけども、やっぱりここでも紹介させてください。本当に好きなんですよこれ。冒険ダンジョン村1がですね、プラスター星評価 3.6 で Google プレイの評価も 4.3 でしたので、圧倒的に2の方がですね高評価になっています。これはどんなゲームかと言いますと、 RPG の冒険者に向けた
村を経営するシミュレーションゲームですね。ドラクエとか FF とか、プレイしたことがある方ならわかると思うんですけども、ゲームのダンジョン近くには必ず村があると思うんですが、そこの村を経営するゲームですね。で、冒険ダンジョン村2が特にコスパが高いと感じたポイントについて3つまとめましたので、それぞれ解説していきます。まず1つ目はですね、自由度の高い育成要素です。さっきご紹介した箱庭タウンズと同様ですね、村を育成、経営するシミュレーションゲームと言いつつも、実は冒険者の育成がこのゲームの半分を占めています。で、街が発展していくについていろいろな職業の冒険者がやってくるので、そのステータスや職業がバラバラの冒険者をどう強くするかっていうのを考えながら施設を設置したりとか、クエストへの参加を指示したりするのが面白いです。で、最初はですね、弱い職業の花屋とか、農家、大工っていう風なばっかりなので、そこから少しずつステータスを高めていって、自分の思い入れのあるキャラがですね、勇者とか騎士とか強い職業になると喜びもかなり高いです。途中で街の育成を放置してキャラの育成ばかりに気を取られがちなゲームですので、それだけこのタイトルっていうのはキャラクターの育成が楽しめるゲームなんじゃないかなと思いました。2つ目は戦略性が求められることですね。冒険ダンジョン村2は戦略性が高いタイトルで、先ほど話した育成をより効率よく行うためにいろいろと考えながら進めていく必要があります。攻略情報を収集しながらプレイしないとだいぶ差がついてしまうゲームになっています。何も考えずに淡々とですねプレイしてももちろん進めることはできるんですが、より効率的に育成するには、より効率的に金策をしてお金を稼ぐにはといろいろ考えていくとかなり工夫が必要になりますし、工夫するほど圧倒的に早く進めることができます。例えばダンジョンに行くたびにですね、新しい武器が手に入るので、どんどん新しい武器を装備してキャラクターを強くするっていうやり方もできるんですけども、実はですね、初期の装備の武器を強化していった方が費用も安くなるし、後半手に入るこういう強い武器よりも強くなるとか、そういうですねコツとか工夫っていうのが結構あるんですよね。そのあたりを自分で見つけたりとかカスタマイズしながら、一番効率よくプレイするにはどうすればいいのかっていう方法を編み出していくのが最高に楽しいんじゃないかなと思います。この効率を上げるところが楽しくて、私もですね過去動画で冒険ダンジョン村2と1の攻略を解説していますので、もしこれからプレイしたいなと思った方はこちらも絶対に見てほしいなと思います。3つ目はですね、複数マップの攻略ができることです。このマップは切り替わりがあることで、もう何時間でも遊べるんじゃないかってくらいやれるようになります。イメージで言うとドラクエビルダーズとか、ある程度ミッション全部完了すると次のステージに行けると思うんですけども、そういうイメージですね。で、冒険ダンジョン村1をやってたファンの方からしたら、もうこれはめちゃくちゃ嬉しい要素なんじゃないでしょうか。私は正直めっちゃびっくりしました。このマップで終わりかと思ったら他のとこ行けるのやばいってなって、本当に時間が解けました。で、1では一つの村を最強にしたら終わりだったんですけども、2ではなんと一つの村をある程度発展させたら要素をちゃんと引き継いで次に行けるんですね。で、マップも雪国とか、結構マップによっていろいろ条件とか見た目とかも違って、マップが変わるたびに新鮮な気持ちでゼロから遊ぶことができます。で、やっと一つの村が出来上がったら次のところってなるので、飽きが来なくて最後まで楽しめるっていうのがこのコスパの良さかなというふうに思いました。はい、今回はカエルソフトのコスパ最強タイトルを完全な私の主観で選んで、その理由について徹底解説してみました。最初の2本に関してはコスパ以前に無料でダウンロードできちゃいますからね。しかも広告も全然うざくなくて普通に遊べちゃうんですよ。こんなことしてカエルソフトさん大丈夫かなって感じなんですけども、結局遊び始めると、沼なんで課金するんですよね。そこまで見越しての無料であれば納得って感じなんですけども、とにかく1000円もしないソフトでここまで遊べるっていうのは本当にありがたいなというふうに思いました。特に今回ご紹介した3つのタイトルはやり込み要素とか難易度からして割と万人受けしやすいタイトルかなと思います。今回はコスパ最高タイトルのみ3つご紹介しましたが、カエルソフトのゲームは基本的に外れがなくて面白いものばかりなので、ぜひこちらの動画を見て自分に合うタイトルを探してみてほしいなと思います。もし面白いと思ったら今後もカエルソフトやシミュレーションゲームの攻略検証紹介動画を上げていきますので、ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。またいつもコメントくださる皆さんもありがとうございます。今回もご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。